生き物ばかりが2024年2月から5月にかけて全国ホールツアーを開催することが決定した。生き物ばかりは2020年4から6月にホールツアー、ヤクルトみるみるプレゼンツ生き物ばかりの皆さん、こんにちは、2020、結成20周年だよ。ウィーブーの開催を予定していたが、新型コロナウイルスの感染拡大の影響を受けて、全公演中止に。このリベンジとなる今回のツアーでは2人の地元である神奈川の海老名市文化会館を皮切りに5月3日の東京、ラインキューブ渋谷、渋谷公会堂まで全国19都市20カ所を回る。なお、生き物ばかりが2名体制となって初の全国ツアーで、ホールツアーとしては2012年に行われた生き物ばかりの皆さん、こんにちは、2012、ニュートラル、以来約12年ぶりとなる。チケットの発売情報は後日オフィシャルサイト、他にて発表される。生き物ばかり、コメント。吉岡清へ。久々の、待ちに待ったホールツアー。心を込めて歌をお届けできるように、心身を健康に保ちながら準備を進めていきたいと思っています。会場に来てくださる皆さんと、一緒にはしゃぎ、一緒に歌い、こんにちは、と言い合えるのを楽しみにしています。皆さん、ぜひお越しください。水野良樹。3年前、未曾有の感染症拡大で実現できなかったホールツアー。遥か昔の全県ツアーで回った時からまた来ますという約束を叶えられずにいる場所がたくさんあります。その約束をいくつか叶えることができるのが嬉しいです。ホールツアーは12年ぶり。初めましての人も、久しぶりの人も、共に歌って、聴いて、楽しい時間を過ごせますように。精一杯準備して、伺います。ぜひご来場ください。よろしくお願いします。